今日はしましまひまひまです。しましまひまひま。一世のせっかりちゃんひまひまです。今回はですね、皆さんはスキピはいますか？おお。ちなみに私はもうずーっと購入で彼氏を作りたいって、まあ、言ってるんですけど、今回はその準備としてスキピとデートするならこれを着たいっていうですね、シーンで秋冬服を大量に選んでみたので紹介していきます。動画の最後でそのコーデも紹介しちゃうよ。それでは早速やっていきましょう。レッツゴー。はい、というわけでですね、シーンといえばアプリやサイトを見れば見るほど好きが見つかって、選んだ服が届くたびにもうさらに好きが増えていくっていう、たくさんおしゃれしたいっていう人にもうめちゃくちゃ大人気のネットショップですよね。今回もシーンで約20点ほどデートで着たい服をね、選んで届いたので早速紹介していきます。はい、というわけで届きました。あれ、ひまひまどこにいるんだよ。じゃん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 、うお、皆さん中身はこんな感じです。うお、はい、では一個ずつ出していきます。楽しみ。まずはこちら、じゃじゃーん、せーので、かわちぃ、かわちぃ出ちゃいました。じゃじゃん。え、かわいい。ほら、まず私がなんでこれを選んだかというと、まあひまひまといえばこのお花っていうイメージもあると思うし、少しこのパステルカラーで可愛いニットなのでこれにしました。で、サイズ感的には M なんですけど、まあ小さすぎないしちょうどいいぐらいで、少しダボっとしてるので下はタイト目とか合わせてもすごく可愛いと思います。二つ目はこちら。うわー、可愛い。うおー、これ M なんだけどさ、結構大きめかも。ほら、膝のこんぐらい上なんですけど、低身長なんですけど、でもまあいい感じですね。ちょっとダボついてる感じです。ごく可愛い、大きめシルエットで、このグレーのね素材にピンクの文字でこう書いてあるのがめちゃくちゃ可愛い。まあさ、スキピがわかんないじゃん。もしかしたらスウェット系男子かもしれないじゃん。だからまあそれに合わせた感じでこういうのもありかなと思いまして、これにしました。で、これ中がね裏肝になってる素材なので、すごい暖かそうでめちゃくちゃいい感じ。続いてはこちら、パッパバーン。これびっくりしたもん私。あのね、まずね素材がめちゃくちゃねしっかりしてる。これ何かというと、こういうワンピースです。ドゥッドゥン、かわいいです。これ、そのね素材がねすっごいキラキラしてるのね。で、レースでリボンがついていて、この首元のレースというかフリル、このフリルとこの袖のところのフリルが合ってたりとか、シルエットがすごく可愛くて、ウエストがキュッとなってるんですよね。これがまたまた可愛いし、少ししっかりしたイメージだとは思うんだけど、まあこういうのもねスキピとデートならありかなと思います。とにかくガーリーっていう感じのお洋服で、とっても可愛いですね。サイズ感的には着るとちょっと大きめかな、いい感じです。続いてはじゃじゃーん、これもいいね。ドゥリーン、この水色なんですけど、すごい爽やかな色みたいな感じで、爽やか女子になれちゃう。ここに黒のラインが入っていたり、ボタンにもこうやって黒が使われていたり、あとここの袖がめっちゃ可愛いの。リボンがね2つくっついてるんだけどね、ここにも黒が入っていて、ちなみにサイズ感的にはここおへそちょっとの指4本分ぐらい下なので、スカートとか合わせたらすごくいいと思います。続いてはこれは、じゃーん、ちょっとクリスマスっぽくないですか。このねガラガラした感じが最高に好きで、クリスマスの近くになったら着てみたいなとか思ったりして、あとこれがあれば下がどんだけシンプルでも成り立つコーデになると思うので、これを選びました。サイズ感的にはちょっとダボっとしてるかな、けどまあ太もも隠れるぐらいですごくちょうどいいです。次はこちら、じゃじゃーん。多分ね結構皆さん珍しいって思うかもしれない。じゃーん、こちらのオーバーオールです。もう私オーバーオール選んだの久々。オーバーオールって本当に可愛くて、それこそさっきのさ、このガラガラのセーターとか着たら、うん、めちゃくちゃ可愛いコーデになると思うし、なんかオーバーオールでお揃いとかにしてもねすんごい可愛いので、これにしました。ちょうどいい感じですね。幅も広すぎないでグッドです。次はこちら、ババーン。これはもう
このグラデーションよね。このね、深海魚みたいなグラデーションがめちゃくちゃ可愛くて、これに白のドットムシとかが合わせたら可愛いなと思ってこれにしました。サイズ感はちょっとダボっとしてるけど、それぐらいがちょうどいいと思います。次はこちら。これは何かというと、ロングスカートです。それも可愛くて、ちょっとクシャッとしている感じで、ただのこういうまっすぐな線が入っているのとは少し違います。サイズ感的にはこんな感じで、少し足首隠れないかなぐらいの長さなので、うん、ダボっとしたセーターとかとすごく合うと思います。こんな感じ、かわいい。次はこちら、じゃじゃーん。お姉さんっぽいですね。お上品って感じ。肩パッドが少し入ってるのかな。ここはすごいしっかりしてる。だからこそちょっときちっとしたこういう格好になると思います。柄はこんな感じなんですけど、見て、なんといってもね、ここが可愛いの。袖のところが白くポイントになっていて、まあ、少しカチッとしてるので、私はこれを着てパン屋さん巡りをしたいと思います。次はこちら、じゃん。まあ冬には欠かせないこのレザーのね、短パンだよね。まあこれは私は絶対ロングブーツに合わせようと思って選んでるので、めちゃくちゃいい感じです。丈的には膝の少し上ぐらいかな。めっちゃちょうどいい。次はこちら。これ何かというと、こういうさ、ワッペン、わかりますか。ワッペンがね、可愛くランダムにくっついてるズボンです。これはもうさ、まあなかなかね、見ない柄だから、独特ですごく可愛いと思ってこれにしました。私今年の冬はもう決めてます。スニーカー女子になる。だからスニーカーをもうちょっとたくさん履こうと思ってね、これをまあ合わせたいと思います。サイズ的にはこんな感じで、151センチの私には少しね、こう余る感じなので、折ったりして、まあそれかダボつかせて厚底と合わせたりとかもいいと思います。次はこちら、かわいい。白いワンピースなんですけど、この袖のところがもうクッシュクッシュ、これがね、かわいいの。でもここはすごいしっかりしていて、だから伸びる、結構伸びる、ビヨンビヨン伸びる服ですね。このブラウス生地なので、だからなんか重ね着しても可愛いと思います。まあ一応ワンピース丈なので、膝の真ん中ぐらいの大きさですね。次はこちら。もうこれはね、一目惚れって感じ。じゃーん、うわー、可愛い。これ黒のお洋服にピンクのね、ぐにょぐにょニコちゃんがいる感じなんだけど、めっちゃ可愛くない？サイズ的には、まあ、ダボつきすぎてないぐらいのニッツなので、ちょうどよくて、まあ、スカートとかってね、合わせたいなと思います。で、ちなみにこれちょっとね、生地がたるんでるように見えると思うんですけど、そうじゃなくて、こういう柄なんです、元からね。生地はきっちりしてる、しっかりしてる生地ですね。中が可愛い、ほら見て。ピンクと黒でこうなってる。へぇ、可愛い。次は、こちら私がなかなか着ないような服じゃない？そう、これね、憧れてたんだよね、今こういう服。ここにファーがあって、さらにこれ。ほら、見て、袖にファーファーがあるの。私ね、これめっちゃね、欲しかったの。結構ピタッと着れる感じで、腕も多分ピタって感じなんだけど、ここがふわふわしてるというね、最高です。これ首も、袖の方も、ふわふわがボタンで取り外しできるので、冬すぎなくても秋とか春でも着れると思います。こんな感じ。あ、めっちゃ可愛い。ピンクだね。次は、こちら。じゃじゃーん。このね、短パンなんですけど、ちょっとこうフェルトみたいな生地。なんて言うんだろうな、この生地ね。こういう感じ。すごいしっかりしてて、シワがすごくつきにくい感じの生地だと思います。シンプルだけど、かわいい。これに絶対私はロングブーツを合わせようと思います。サイズもね、めちゃくちゃちょうどよくて、膝の少し上ぐらいです。次は、こちら。これ本当にかわいいよ。私この冬めっちゃこれ着ちゃうかも。じゃーん、かわいすぎるよ。赤いこういうセーターなんだけどね、もうさ、わかりますか、なんかすごい、ここ袖にさ、こういう金具みたいなのがくっついてて、ちょっと高級感があります。この生地も、わかりますか、もうふっさふさで、もう誰か今すぐもうクリスマスソング流してってぐらい、もうめちゃくちゃ冬を感じられる可愛いトップスです。さらにここのリボンが本当に可愛くて、もうこれは絶対クリスマスパーティーに着ていこうと思います。この襟の感じもまた可愛いです。サイズ的にはちょっとダボっとしていて、まあ膝ぐらいかな。これと普通にロングブーツだけとかでも合うと思います。続いてはこちら。もうさ、冬のさ、コーデと言ったらもう絶対欠かせないベレー帽の茶色ですね。そう、黒とかとも迷ったんだけど、絶対茶色でしょ。どう？いいよね。かわいい。次はこちらです。見て、かわいくない？
もうシンプルのように見えて、このとこにフリフサフサがあったりとか、ここでも素材が違かったりとか、色が違かったりとか、ちょっとさ、リメイクっぽい感じ、不揃いな感じがまた大好きですね。サイズ的にはあんまりダボっとしてなくて、うん、太ももから手1個分ぐらい上です。皆さん次は何だと思いますか？じゃじゃーん、これはね、皆さん予想つかなかったでしょ。うわーっ、憧れの猫ちゃんヘッドホン、可愛くない？これしかもこれ光るんじゃないっけ。うわ、光ってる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 、こんな感じです。可愛い。スキッピとデートに行った時に、わかんないじゃん、ワンちゃんスキッピがよし海からゲームしようぜとか言ってさ、本気ゲームの人かもしれないじゃん。これ Bluetooth でつなげられます。みんな見て、青にもなっちゃうよ。見て、紫にもなります。ほらこんな感じで色がめっちゃ変わる。憧れだったやつ、皆さんなんと最後はこちらです。じゃじゃーん、可愛すぎる白のブーツです。こんな感じで厚底だからね、足が細見えする効果もありますし、背も高くできるという最高の商品で、しかもここの紐の部分がね、なんといっても可愛くて、しかも私はこれ全部が、全体的に厚底がすごく好きなので、めちゃくちゃいい。ちなみにサイズ感なんだけど、私はいつもと同じぐらいのサイズにね、今回したんだけど、ちょっと大きい気もするから、全然ね、あの紐のこの締め方とかで調節できるからいいんですけど、少し心配な方はまあ 0.5 ぐらい小さめでもいいと思います。そうですね、なんかこの中から、まあ、組み合わせるとしたら暇的に考えついたのは、この水色のトップスにレザー生地のこのズボンを合わせることで、まあ、この黒のポイントがあるから、黒でめっちゃ合うんじゃないかなと思います。ここにさらに黒のロングブーツを履けばもう完成、もうザ韓国女子みたいな感じの格好なので、新大久保デートとか行っちゃったりして、はぁ、スキピ惜しい。そして2コーデ目さ、こういうのはどうですかね。このちょっとワッペンがたくさんついているズボンに、ここピンクのこのロゴがある、このトレーナーと合わせて女子感をアップ。そしてこうです、これが上で、まあ、これが下って映ってましたか今、こういう感じですね。ダボダボコーデなんですけど、私的にはこれで公園ピクニックをしたいと思います。いいねいいね、やっぱ公園のねピクニックの時はね、もうガチでジーパンで行くべき。あとはもう本当に王道でいいと思うんですけど、ちょっとフェルト生地みたいな暖かいズボンの感じの上に、まあこれセーターですかね、トップス、これを合わせればもうこっちのもんですね。本当に可愛すぎる、ほらめっちゃ可愛くない？もうこれで私どこ行こうかな、うん、まあイルミネーション見に行きたいと思いますね。これで完全に最高です。はい、じゃあこの後ですね、一回ね、ひまの激推しコーデを2パターン着てみたいと思います。ということで、できました。じゃじゃーん、どうですか。結構これはまあ、あのはっちゃけたコーデになったなとは個人的に思うんですけどね。まあさすがに、さすがによ、これをこうつけてさ、お待たせなんて、それはしないけど、まあでもほら、こういうのがあってもまた可愛いのかなと思いまして、全体的にピンクと白で統一したコーデになっているので、まあ少し冬らしさが出てとても可愛いと思います。こんな感じです。それで腕のところ、これがねあったかいの、だからこれをつけてるととってもあったかくて最高です。じゃーん、2コーデ目はこんな感じです。はい、こんな感じなんですけど、もう本当に紅葉を今から一緒に見に行こうみたいな感じがしませんか。スカートがこの可愛いんですよ、とにかく波線みたいなのがたくさん入っていて、でさらにこのダボっとしたね、このセーターを合わせて最高なんだけど、このダボダボってしてるけど、でゆるゆるしすぎないようにカチッとしたこういうブーツを履くと最高なコーデになっちゃうと思います。こんな感じです。はい、という
ということで今回はスキピとデートで着たいシーインの秋冬服大量とコーデを紹介しました。本当にね、シーインって流行りのファッションアイテムが本当にたくさんあるし、選ぶ時も着る時も気分が上がってめっちゃ楽しくなるんだよね。服も雑貨も欲しいと思ったらもうね、まずシーインで探すっていうのが私の中の定番になってます。そしてなんとシーインでは年内いっぱいお得なセールを実施中。おしゃれな服や雑貨など30万点以上の注目アイテムがもう本当にね、大幅値下げしているので、ぜひ見てみてください。詳しくは概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひ見てみてください。めくったらあるよ。ひまもこの秋冬服をたくさん着て、もうスキピも購入に向けて作って、購入で彼氏を作るという最高のルートを満喫したいと思います。では次回のひまひまチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。私ね、幼稚園の冬の登校の帽子ね、ベレー帽だったんです。私の幼稚園それ以来ぐらい